はい
時53分発、上り関西方面、大木岡行き8時半、5番線の大木岡行きバスです。皆様のご協力をお願いいたします。まもなく発車いたします。閉まるドアにご注意ください。案内板のところから乗車券をお持ちでないお客様いらっしゃいましたら、生産窓口までお越しください。
どうぞ車内にお忘れ物、落とし物、忘れ物